さて、新天地だぞ。ここには何があるんだろうな。これじゃない。こっち。まず、インクリボンを置いていこう。置いといて、燃料。あるから、どんどん燃やしていこうぜ。このロープの切り口はまだ新しい。武器はハンドガンにしとこう。さて、ここに来て速攻で寄宿舎に入っ、寄宿舎というか、ここに入ったからさ、ここで何があるのか、まだわからないんだよね。ここが、鍵がかかってるんだよね。で、001。で、穴開いてる？穴開いてるよね。穴開いてる。うわ、なんだ、びっくりした。ここ通るたびに、あいつ、出てくるの？まさか。なんだ、あの触手。間違えた。体力は、まあ減ってないけど、減ってるんだろうな。おっと役に立ちそうなものはない。どっかでマップ、あ、絶対窓からゾンビが出てくるやつ。ここ鍵がかかっているギャラリー。あ、002。失礼しまーす。誰もいない。なんか足見えてない？気のせいか。これはプラント42のメモ。あの事故から4日後、ポイント42のプラントの成長速度には目を見張るものがある。他のプラントに T ウイルスの強い影響を受けており、もはや宿主の植物が何であったのか想像することすら困難である。T ウイルスの影響を受けている植物がいる。まさか、あの触手？2種類ある。1つは地下室まで達した根から得ている養分。根元から枯らさなきゃいけないってことね。地下エリアは事故があった直後、発狂した研究員が地下の大水槽を破壊したため、地下エリアは水浸し。そこに流出している何らかの薬品成分がプラント42の急速な生育を促していることは想像に難くない。またプラント42の一部は地下室からダクトを通り、1階の天井にまでその勢力を広げ、そこに球根状となってぶら下がっている。はいはい。その球根から伸びている何本ものつるがもう一つの養分の入手手段となっている。獲物を感知すると、イカの触手のように獲物に鶴を巻きつけて動けなくしてから、鶴の裏についている吸入器官で血を吸うのだ。しかもそれなりに知能があるらしく、獲物を得た時や睡眠中は、ツタを扉に絡ませ、外敵の侵入を防いでいる。へえ。すでに数人の職員がその犠牲となった。生きて戻ってきた者の話を総合すると、花弁が開く際に隠されていた部分が露出し、一段と攻撃性が増すらしい。ある者の報告によると、まるで何かを守っているようだという。そこに何かの秘密があるように思えるのだが、何分植物の考えることは人間には理解できるものではない。はあ、ヘンリー・サートン。まさか次のボスは植物。さっき蛇だったもんね。ここは何か？何もないのかな？待ってくれ。見えないんだな。あれ、ここ。うわあ。
それでもダメなんだ。あ、でも、頭潰した。ナイススタンプ。ああ、一気に弾消耗させられたな。なんか血の跡ついてる。血の手の跡。絶対ここで何かあったやつじゃん。お？あ、寄宿舎の地図。助かる。なんか入り口があったぞ。穴が開いてる。蜂の巣？またこいつから逃げろ。虫強いのやばいな。勝ち目ないぞ、人間に。ここになんかあるな。なんかあるんだけど、どうやるんだ？動かせる？あ、逆か。逆だったな。え、そっちにも動かせんの？で、こうか。はしご。降りましょう。あ、はしごもドアアップ。どこここ。急に研究室みたいになった。知らないエリア。この箱は、あ、動かせるんだ。反対側からが絵がかかっている。ここら辺とかに、でも前の経験を生かすとすると、この下とかにアイテムが落ちてたりしなかったり。適当に動かしてるけどないっすね。あ、水浸し。はい。持ってこうね。で、1個じゃ足りませんよと。積みましたよと。戻りましょう。そろそろどっかに弾落ちてないかな。まあ、あると思うんだが。登ります。思ったんだけど、ここってもしかしてゾンビに追われてる間に次の道を開くとか、そんな感じだったのか。蜂いるな。鍵がかかっている。だよね。今外になんかいると思ったら自分だった。一旦戻ってみようか。ここって毎回触手にやられなきゃいけないのか。まだ反対側行ってないんだよな、この幹の方。あ、やっぱりここさ、そこのここの木箱みたいなのを使って、あ、穴塞げるんじゃない？もうちょいか。もうちょい。もう一ます。そこ。これでさ、上を通っていけばいいんだと思うんだ。でけえ扉開くんだ。なんかいる。キビ。うわ、ゾワッとした今。やべえのいるじゃん、ここ。ねえ。体力。
マップ的には、ここまだなんかあるな。あ、これ、あ、そうだった。まだある。あ、いっぱい。とりあえずここら辺は全部アイテム預けておこう。ブルーハーブってブルーハーブ同士で組み合わせる必要あるのかな？こっちだね、こっちだ。うん、これで全部だね。探索する前から戦意喪失してるんだが、僕のブルーハーブコレクションがどんどん増えていく。いけるんだ。体力どうする？グリーンハーブあと1個と救急スプレーしかないな。まあしゃあない、このまま行きましょう。あれ、これどうやって登るんだっけ？あ、丸か。やばいぞ、バイオハザード。虫が強すぎる。ここじゃなーい。降ります。多分ここがボスに続くエリアだったりするのかな。さて、木箱を運ぼう。あれ、いけませんかね。あれ、まだ足りませんか。これも、これも必要。あ、これも必要だったんですか。なるほどね。これなら余裕を持っていけるわ。めっちゃ水面からゾンビ出てきそうだったけど、グリーンハーブ助かる。あー、ここがさっき言ってた水浸しになってるエリア。弾足りる？あー、絶対弾足りなくなるやつ。うわ、サメだ。いてえ、逃げられで。
ぐるっと回るしかないわけか。ここだな、大水槽。頑張れクリス、負けるなクリス、走れクリス。制御室、陸に上がればなんとか。ここから下行って左、そっちに行くんじゃない、今からそっちに行くのに。ガン待ちされてない？サメ。体力がもうデンジャーなんだよね。待って、今扉あった。これ扉か。たまに余裕があれば倒すとかできたのかな。ちょっと待って、敵しかいない、どうしよう。まあ一回入るか。まずくない？一本おすすめない？にーうわー、正面から来るさて、どうしたものかね。サメがいる以上、これ以上の探索ができない。まあ、とはいえ、ここにいろいろあるっていうことは分かった。戻りましょう。明らかにさ、サメの方が足早いよねって足が速いサメ？